急いで攻撃をか。イメルダ様。くそ、クレイマーのやつめ。帝国軍か。私たちが来た以上。元気のいい姫。へえ、まだ砦は落ちていないわ。邪魔はさせないよ。心配はいる。しょうがないね。その間。ああ、よし、みんな。はい。さあみんな。ありがとうございます。さっさと生きぬ。今だ。はっ、卑怯な。おのれイメル。行くぞ。負けるわけにはいかん。やってくれる。うかつじゃ。恐竜兵団をなめる。何？服。
者の剣となる。砦の中へかの者の傷を癒したまえ。お主にはやるな。死んでもらうぞ。負けるわけにはいかんだ。してやるぜ。よっだ
ジェシカ様、見といてください。かの者に力を。